3月28日7時2分です。おはようございます。仮面トラベルです。今日も旅は続きます。本日はシェムリアップからホーチミンにバスで戻ります。はい、こちらが宿泊していた部屋になります。3泊4日お世話になりました。ではでは。はい、今ねホテルをチェックアウトして、プノンペン行きのバスに乗ります。でこの方がバスのスタッフの方、あ違うな、とにかくバス停まで連れて行ってくれるそうです。自分をピックアップしてくれました。センキュー。シェムリアップの市場の朝市ですね。どうやらここらしいですね。ただいまの時刻7時20分です。プノンペン行きのバンが止まっている、なんていうのかな、旅行会社の前に来ました。はい、でですね、このバンに乗って、プノンペンへ向かうらしいです。でプノンペンでバンからバスに乗り換えてホーチミンに向かうとのことです。でチケットをね、旅行会社で購入した時にシェムリアップからプノンペンまでは、VIP バスで行くと、でプノンペンからホーチミンまではバンに乗ると言っていたんですけれども、どうなんでしょうね、もう全てバンだったら楽なおれ。はい、7時31分バンに乗り込みました。バンはねこのような感じなんですよ。まあ、お世辞にも綺麗とは言い難い。あとね、そうそう、ね、カンボジアで使用していた SIM カード、実は昨日が期限切れで、自分今スマートフォン、ネットには繋がっていない状態です。7時45分出発ですが、もしかすると予定より早く出発するそうです。はい、7時35分バスはプノンペンを目指して走り始めました。あらら、出発するかと思ったらただ車の位置を変えただけでした。どうしておかしいと思いました。でこのバンなんですけど、わかります、ちょっと黒っぽいじゃないですか。黒っぽいですよね。ブラックウィンドウというんですかね、これなんて言えばいいんだろう、まあそういった黒っぽい、窓ガラスなんで、うまく車窓の風景が撮影できないかもしれないです。7時38分、再びバスは動き始めました。おそらくいくつかのなんか停留所みたいなところにいるお客さんをピックアップしていくスタイルみたいですね。7時52分です。先ほど一番最初に降り立ったバス会社の前に再び着いてしまいました。いわゆるスタート地点に逆戻りという感じですね。ここから本格的に出発するのかな。いわゆる客を何人かピックアップして、一度このバス会社の前に戻ってきて、で今からやってみようで、ドライバーさんもね今変わりましたね。はい、7時53分、バスは再度、先ほどのバス旅行会社の前から出発しました。
とりあえずトイレに行きます。トイレはこの先だそうです。トイレ Thank you。 あ、Thank you。 あ、ここなんだ。なるほどね、こんな感じのトイレです。はい、トイレ終了です。はい、しかしね、このような風景ってめったに見れないですよね。9時19分、バスは再び走り始めました。ここでね、20分間の休憩ですよ。これがね、自分が今乗っているバンです。でここにはね、食堂がありますね。はい、ここがね、どうやら食堂のようです。はい、はい、どうも、ハロー。はい、このお店でね、チキンを注文しました。料金は2.5 ドルかなだと思います。 Thank you。 ありがとう。はい、こちらがね、チキンとライスになります。早速食べてみたいと思います。はい、一通り食べ終わりました。美味しかったです。ごちそうさまです。バイバイ。バイバイ。バイバイ。はい、10時59分ね、バスは再び動き出しました。
はい、ただいまの時刻13時4分ですね。だんだんね、周りの景色が都会っぽくなってきました。うん、残念ながら今ね、 SIM カードの通信が切れてるので Google マップを確認できないんですけれども、おそらくもうプノンペンに近いのかなと思っております。19分ですね。多分ね、この先ね、橋だと思う。バスを降りました。で、こっからね、ホーチミン行きのバスがあるバスステーションに行くのかな。13時30分、このトゥクトゥクはバスステーションへ向かいます。はい、本当はね、この辺りをぶらつこうと思ったんですよ。バスの出発時間まで、まあ、大体1時間半ぐらいあるんでね。でもね、先ほどからお伝えしているように SIM カードの通信が切れてるんですね。まあぶらついてもいいんですけど、まあ、仮にどこかで道に迷ってしまった場合、ここに帰ってこれないっていう可能性もあるじゃないですか。まあ、なので念のため、もう仕方なくここに残ることにしました。まだね、バスの出発時間まで時間があるので、とりあえずバス会社の近くのカフェアマゾンにいてちょっとだけ休憩します。でね、目の前にあるジュースがライチジュースですね。8900BL です。はい、今ねアマゾンから出てきました。どうやらね、目の前のバスがホーチミン行きのバスっぽい。正直ね、バスの中は綺麗ではないです。でもまあ仕方ないですね。チケット代金はね、かなり安い方だと思うんで、7時間、楽しんでホーチミンへ向かいます。はい、15時28分ですね。ホーチミンへ向けてバスは出発しました。はい、実
実はね、このバス Wi-Fi が使えるはずなんですけれども、ざっくり言うと Wi-Fi 使えないみたいです。参りましたね、こりゃ。はい、 Wi-Fi の件なんですけれども、スタッフに確認を取りました。やっぱり使えないそうです。ごめんなさいと言ってました。まあ仕方ないですね、本当にね。うん、
何か日本とね関係の深い街かと思われますね。でですね、本当はシェムリアップからホーチミンまで、飛行機で帰ろうと思ってました。でもね、なんて言えばいいのかな、飛行機だとちょっと味気ないんですよね。まあもちろんね、早くホーチミンに着いて観光も早くできるじゃないですか。でもね、なんかね、自分それ物足りないなと思って、まあ、結局ね、今回はバスでホーチミンに帰ることにしました。で結果ね、やっぱこのようなめったに見れない風景を見ることができて良かったと思います。バスの旅にして正解でした。場所はちょっとわからないんですけど、とにかくこの休憩所でちょっとだけ休憩するみたいですよ。はい、1ドルで名前のわからないまんじゅうを購入しました。はい、購入した肉まんはこのような感じです。はい、今食べてみました。肉まんでした。肉まん、まあ美味しいです。はい、17時43分バスはね休憩所を発車しました。これからボーダーへ向かうそうです。最高です。最高のバスの旅ができていると思ってます。はい、ただいまの時刻18時8分ですね。だんだんとね日が落ちてきました。今ねどこら辺走ってるかわかんないんですけれども、のどかな風景が続いてます。19時27分バススタッフの方がパスポートを配布し始めました。はい、パスポートを、ね、受け取りました。はい、20時23分ベトナムに無事に入国できました。これからバスに乗ってホーチミンへ向かいます。はい、20時32分ですね。無事にベトナムに入国ができてバスに再び乗ってホーチミンへ向かうことになりました。はい、無事にね SIM カードも入れ替えることができて、スマ
マートフォンでインターネット接続することができました。9分です。先ほどねバスを降りて、9月23日公演の前にたどり着きました。今からね急いで予約しているホテルへ向かいます。はい、数日間しかねホーチミンを離れていないのに、なんだかこの風景懐かしいです。そして少しだけ安堵感があります。はい、こちらが本日から4泊5日お世話になるホテル、ドグウォンサイゴンホテル V ビエンになります。早速チェックインしてみたいと思います。はい、こちらがね本日から4泊5日お世話になる部屋になります。でですね、もう分かってます？皆さん音すごくないですか？これね参りましたちゃんとねアゴダのレビュー読んで予約したつもりなんですけれども、なんだろうね、音も VBN 通りの端っこの方なんで聞こえづらいみたいなこと書いていたんですけれども、あんまりレビューって当てにならないですね。まあ耳栓でもして寝るしかないかなと今思ってます。まあとにかくこちらがね、ベッドになります。こちらがモニターで、その下はウェルカムドリンクとケトルがありますね。はい、でこちらがね洗面台になります。洗面台と、あとトイレと、ここがシャワー室ですね。いやー、これはすごいわ。とにかく音がすごい。はい、でね、今気づきました。ここね、ほら耳栓置かれてるんですよ。なのでもうそれを覚悟してくださいっていうことですよね。いやー、これはちょっと大変だな。もうなんとかするしかないな。まあそんな感じでね、今日は寝たいと思います。